下永田一丁目より BB です。はい、ということで本日もここパンツショップアベニューよりお送りします。よろしくお願いします。それですね、今回はアベニューに、まあ、数はそんなに多くないんですけど、まあ、ちょっとね、あのスニーカーだったりあとサンダルがねあるので、それをねちょっともう夏まだこれから暑いと思うんで、サンダルをねちょっと紹介したいと思います。ちなみにこんな感じのすごいかっこいいでしょ、ドゥニムの、ドゥニムですか、ドゥニムのサンダル、もうデニム生地でこれとかめちゃくちゃかっこいいっすよね。それとかスニーカーもあったりしますんで、とりあえずデニムキングの大野さんの元に行っちゃいましょう。レッツゴー。はい、ということでデニムキングの大野さんでございます。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。ということで大野さん、なんかアベニューにもこんなかっこいいサンダルがこんなのあったんだね。いやー、なかなかね見なかったですけど、上の方に箱が積んでありましたね。あんまり出してないですよね、これね。出してないですね。なんで出さないんですか、今時期的にもうみんなこんなあったら うわーってなりますよ、これ。本当だよね、これほん、まあ、この商品は、はい、アイランドスリッパーってハワイではもうものすごく有名な、一番有名なサンダルっていうか、スリッパー、アイランドスリッパーってメーカーなんですか、なんですか、これ。そうですね、メーカー、メイドインハワイって書いてあるでしょ。ハワイ、まあメイドイン USA でもいいんだろうけど、はい、ハワイって書いてありますね。でこれはドゥニームってか入ってるでしょ。これはい、ドゥニームって入ってますね。まあ、コラボっていうかね、あれで作ってコラボですよね、ですね、これ、はい、これもまさしくこれはもう本当にデニム生地、そうデニム生地で同じ感じで、これが革ですね。いや、これは革、革で たまたまね、今日なんで大野、うわ、なんかもうすげえ年季の入ったやつが出てきた。もうこれ何年履いてるだろう、これですよ。いや、なんか味が出てますね。どうすか、入ってる履き心地とか。いや、履き心地はいいよね。履き心地いい、履き心地いいですか。まあ、別にこのアイランドスリッパーっていうところではいろんなやつがあるんで、ただこれデニムとコラボしたからこういう感じでね、鼻緒がデニムとか、あ、そうだね、そういうふうなあれで、いや、まさしくこれアベニューにあるといいですね、これ。ちゃんとこれセルビッチ付きなのね。セルビッチ付きなんですか。そうですよ、これ。あ、本当だ、うんうん、ついてんだ。大野さん、こっちは革を選んだんですか。そうですね、あと、こっちもサイズはあったと思うんだけど、まあ革の方で。あ、なんか後ろもすごいしっかりしてますね、うん、加水分解してないですか。加水分解してない、だ全然してないですね、これ。あ、そうです。いやまだ年季足んないよな。いやいや、これ普通に欲しくなっちゃうような商品ですね。でもサイズは、あ、でも99もありますね、98。これだから日本のサイズにしたら27とかでいいんですかね、9だから、うん、M って何ですか。まあ要するに、まあ7ぐらいですよね。そう、ちょっと一瞬、これ一番大きいですよね、今。そうですね、一番大きくてM ってどんくらい。あー、でもどうなんだ、大野さんの M ですか、書いてあるんですか、これ。あ、9って書いてある。あ、大野さんと一緒だ、うん、いや、でもこれなら普通に、まあでも20履けるか、こんくらいなら余裕で。そうだな、私は8で終わったかもしれないよ。ちょっと大きいね、うん、歩いてバッタバッタ落とするもんね。バッタバッタ落としてんですか。いや、これ聞く。いや、ね、私足は、なんか大野さん、これちょっと違いますよ、いろいろと。え、いや、このここのベルトのなんか革ですよ、これ。商品によって違うんだ。商品によって違いますね、これ。番号も違うのかな。多分違いますよね。これどれだかちょっとわかんないですけども、うん、多分こっちにちょっと置いてたかもしれない。これかもしれん。ロイヤルブルーデニム、はい、202F。 あ、F って入って、こっちは202だけだ。ああ、だからやっぱり違うんだ。ロイヤルブルーデニム、こっちはデニムにネイビーだ。ああ、なるほど。ここがデニムにネイビー、なるほどなるほど。ああ、
そういうあれが今ですか、小野さん気づいて。あ、そうそう、死んだこと。なんでですか。え、これ、最近のではないですか、これは。最近じゃないよ、もうこれ、何年経つの。何年も経ってんですか、これって。何年じゃないよ、まあ何十年とは言わないけど。そんなまた。うん、ちょっと前だな。いや、でもこれちょっと、あれですね。めちゃくちゃかっこいいスリッパですね。今年スリッパ探してたんで俺、何気にこれあったらこれ買っちゃってたかもしれないな。うん、本当だ、これ同じだとてっきりもうデニムと革だけだと思ってた。ここが革も実はあったということ、うん、そういうことですね。そういうことですね。今知るっていうね。あ、本当、なるほどな。まあでも大野さんこれ履いてね、今履いてここまで、でも結構な年咲いてるってことだよね。そうだよね。でもいい味出てきてますね、なんかツルツルだって。これは、うん、それこれはちゃんとこれですね、革 のデニムで。セルビ、これセルビジュなんてあんまり気にしないで履いてるな。いやでもまだ壊れてないですもんね。うん、そうだね、全然。おお、さすがな。うん、しっかりしてるね。作りはしっかりしてるね。作りはしっかりしてる、確かに、うん。じゃあこんなスリッパが、まあでもこれあるだけですよね、もうね、ここにね、もうあるだけなんですよ、このサイズ9と、アメリカサイズ8か、うん、8だと666866だから、まあ6って20の小さいですよね、うん、あ、これか、これが6だ、レディースですよね、こう、レディースがすげえ、まあ、小さいや、23.5か4とかぐらいですかね、うん、まあ、でもメンズもまだあるということで、うん、うん、本当だ、花は違ったんだ。じゃあ続いて、うん、こちら、これは何ですか、スプリングコート、うん、これもやっぱりあ、これはオリゾンティーか、え、これもデニムなんですか。あ、めちゃめちゃオリゾンティーだよ、オリゾンティー、デニムの靴なんですか、これ。そうなんです。え、コラボってことですか。そうです。あ、コラボしてんですか、これ。だからね、スプリングコート、うん、1936年、これはそうだ、オリゼンティーの、うん、真髄になる、本当に最後の頃のあれだな、ね。いや、これまさか、これがね、これもう色がなくなっちゃったかな、色がね、チャート、これがなんかちょっとさっき見たら色が少し違いましたよ、ほら。ああ、チャーか、なんかこれ、うん、そうですね、全然色がブラウン、うん、これブラウン、これ何色なんですか、うん、ブラウンですね。ああ、なんかこれは作りがすごいな、これ、これがこう、うん、私ね、ハワイ行く時に履いていったことある。これですか、うん、これも持ってるんですか。持ってる。どうでした、ハワイで。いや、褒められまして。褒められました。褒められた。履きやすそうな。いや、これもスニーカーとして面白い。あるんだろう、リニムなんかどっかになかったかな、マークじゃねえけど、マーク入っ、いや、どこにも入ってないですよ、ドゥニムは。まさか俺ドゥニムとの、ドゥニムじゃないと思ったんで。ああ、そうか。スプリングコートったら、はい、スプリングコートっていうことでね、はいはいはい、そのブランドかと思ったら、うん、ドゥニムとコラボ。そうなんですよ。で、これが、はい、これを履いた時にうちの息子に言われたんですよ。息子に、はい、息子に、うちの息子に、なんと、これはジョン・レノンが好きだったんだよねって言われたんです。本当ですか、うん、ジョン・レノン好きだったんですか、うん、スプリングコート入ったみたいだね、うん、ジョン・レノンのファンっていうかビートルズのファンなんかだと知ってるかもしれないね。おー、うん、ジョン・レノンはスプリングコートが好きだったよ、うん、本当これここにドゥニムって入ってるぐらいだね。そうですね、うん、なんか、俺はこのデザインが画期的で、うん、スプリングコートのこれ。あ、そうなの。いや、そうだけど、なかなかここにこんな、なんかスニーカーつかないくないですか、ここにこのデザイン。エアルギみたいな。いや、エアルギなのこれ。まあ、わかんない。いや、まあでも何かしらの意味があるのか、デザインなのか、うん、かっこいいですね、こういうのも。夏っぽい靴ですね、ハーパンとかで、これも素足でこれで似合いますね、うん、そうですね、夏ですね、これは。ちょっと終わっちゃったかな。いや、まあ、まだ暑いのでここら辺はもしかしたら、うん、つかこれかっこいいの。 あとね、はい、これハワイって書いてあるでしょ。なんすかハワイって。いや、ハワイ、はい、これ柄がハワイでしょ。ハワイです。あとね、デニムのね、無地もあったのよ。デニムの無地、もういや、まあ、たぶんないですよ。もう全部これハワイですね。乾杯しちゃったんだ、そっちは。
今思い出した、ハワイの方が残っちゃったんですか、うん、私もそれデニムのそういうの履いてた、はい、あ、デニムの方履いてたんですか、うん、このブラウンのも履いたけどデニムの、うん、あ、これも履いた、へ、うん、でハワイでね13、14キロ歩いてもうクタクタになった記憶がありますね。13、4キロも歩いたんですか。歩いたね、すごい歩き、ちょっとちょっと、まあいろいろあって、はい、それをこ支えたのはスプリングコートですか。まあ一応そういうこと大丈夫でした、足靴ずれとかしなかった。靴ずれできました。できちゃったんです、さすがに十何キロ歩いてたら、まあ普通日本人が行かないようなとこも歩いてたから、はあ、中敷きがしかもめちゃくちゃ柔らかいしこれ、はい、なんかでしかもなんか表目にレーヨン素材使用してますよ、レーヨン素材。どういう風に取り扱い注意したらいいんだろう、レーヨン素材ですから注意してくださいって。私は普通にあれして、レーヨンだからちょっと雨に弱いですよとか。いや別にそんなことないな、このレーヨン素材とこの生地でしょうね。はい、そうね、あの気をつけて、アロハみたいな感覚で、ね、ほらこの生地アロハ使ったかな、もしかしたらそういうのもあるかもしれないってことですか。この柄のアロハあったかな、アロハシャツとも、まさかの靴ちょっとそうかもしれない柄は悪くない、ね、これまあサイズが28センチとかあるからなかなかメンズサイズありますね。あ、まあ、下は、25と24なんで、うん、大きいサイズはこの2個がちゃんとある。まだ残ってるんですよこれね。え、これもそんなだってオリゾンティーだから古いですよね。古いですね。ですよね。もやっぱり安くするよね、そのね。しちゃうんすか、はい、うん、いや、まあ、この発表しない。いや、この値段でいいぐらいの商品だと思うけどな、うん、まあまあまあ。そして最後、これなんすか。これが珍しいというかちょっと一足しかなくなっちゃったんだけど、これメーカー何でしたっけ、プロケッツだっけ、うん、あの靴ではね多少知ってる方はいると思うんですけど、これがなんと、いやすごい、豚さんがついてるんですよ。これスウェードで豚さんが。豚さんってことはだからこれはダルチザンとのコラボ商品でいいんですか。そういうことですね。ここにケチって入ってるね。はい、ダルチと。さっき言ったプロケッツとは違うんですかね。俺ちょっとメーカーがあやふやですけど、うん、ケッツですか。いや、あ、ケッツだね。ケッツって何？プロケッツじゃなくて、まあわかんない。俺ちょっとすいません。ね、はい、まあちょっと間違ってるかもしれないんで。うん、いやこれは完全に、え、もう一足しかないんですか。ちょっともう終わっちゃって、いやもう自分サイズがあったら欲しいぐらいのレベルですけどね、こんなスウェードで。スウェードですね。作りももうクラシックスタイルですけど、うん、え、これやっぱ売れました。一足しかないんだから一足しか入れないってことは絶対ないからさ。いやこれ色もなんだ、あと赤もあったし、赤グリーンなんだろう。いやこれ欲しかったなっていうぐらいの、もう中とかの中敷きのあのデザインも最高に、かっ US ケッツヴィンテージステディオダルチザンつってね、なんか書いてあるんですね。いやこれ化石分解してないですね。一切してないですね。大丈夫か。全然大丈夫です。なんだかあのあれだよ、はい、ビビチャンネル見てから不安になっちゃう、はい、不安になっちゃう、まあ、古い靴はね確かにこうボロボロになってるかもしれない。いやでも全然大丈夫です。これはもうまだまだいきますけど、どっちも 25.5 しかないですよね。ですね。そう、もう残念ですね。これはもうただ見せるだけですね、うん、5.5 の人は偶然。まああとリーバイスの靴もあるんだけど、まあいいやね。リーバイスの靴あるんすか隠してるんすかどっかに。まだまあいい、いやどうせなら今度見せてくださいよ、見た靴加水分解してるかチェックするんで、はい、それを今ですか。すぐ出せるんじゃ、ちょっと待ってください、今すぐ持ってきますんで。加水分解してたら面白いです。はい、じゃあ何やら大野さんリーバイス見つけてきましたんで、どうぞ。デニムキングの大野さんでございます、うん、じゃーん、こんな靴も、あ、そういう系、うん、ありますよ。何これ、リーバイス、うわ、USA、 マジっすか。これはね、加水分解つったらあれですけど、もう履いたら崩壊しそうな感じですね本当ね。いやもう見りゃわかるけど、もうつま先なんかゴムがもうラバー系はもう全部ひび入っちゃってますね。ほらもうさすがにもう履
いたら怖いんで見とくだけにしたいですけど、完全にコンバースをオールスターオマージュしたリーバイス USA なんですね。え、これもじゃあもう結構どう見ても古いっすね、これ。いや、古いよ。これもただはい、家の飾りにしといたようなもんだからね。あの、でもやっぱり売れたんだな。あ、販売もしてたんですか、これ。そうそうそう。これは何なんですか、こんな。何年前だろうな、これな。いや、これ果て布もちゃんとついてますから、ここ切れないように果て布はありですよ。ん、いや、ここに当て布をつけて、ね、強度を強めるための、まあ、クラシックスタイルですね。まあ、ね、そうだ、はい、今のコンバースとかはここにこういうのないんですね。こういう縫い目が。なるほど。昔のはこういうの縫い目、まあ、モデルとかだとねよくありますけど、いや、古いですね。まあ、一応こういうのもあったということで、じゃあ見るだけにしておきましょう。いや、見るだけですよ、こんな。絶対履いたらもうそこアウト。もうボロボロなんかいろいろ落ち出しますから。そうだよね、これだもんな。ないっすよ、もう横も全部ラバーですからね、これ。気をつけて、ここら辺も多分ボロボロ落ち出しちゃいますよ、これも。ほんと、だなったらもうやめてください、今の。もうそのまま飾りましょう。なったらなったで、ね、どうでもいいんだけど。面白いっすね。まあ、そんな感じで今回アベニューにある、これは販売してませんけど、こっちは普通にまだね販売してますから、あの、加水分解もしてない今のところ大丈夫そうです、商品なんで、はい、こんなのもあるということで、はい、ということでアベニューで初めてアベニューにあるスニーカーだったりサンダル会でございました。めちゃくちゃ楽しかったです。 BB でした。そしてカメラマン平野さん、そしてデニムキングの大野さんでした。ハラハラした回でしたけどチャンネル登録よろしくお願いします。バッチリだ。バイバイ。